松阪駅の駅弁、松阪牛と元売宣長さんと松阪木綿弁当ですね。駅弁屋さんの荒竹さんの創業120周年記念、それと駅弁誕生130周年記念の駅弁になります。なんとも面白い名前ですよね。牛肉の駅弁だということは想像つくんだけど、あとは全く想像ができないという面白い駅弁ですよね。でもね、この松阪木綿柄のコースターがこれ中についてるっていうことですね、多分ね。はい、で加熱式の駅弁ということで、中開けてみたいと思います。はい、と思ったらですね、コースターがついてるんじゃなくて、裏側見たらね、このコースターハサミで切り取って利用くださいと、これがコースターになりますよということでした。結構強引にコースターっていうか松阪木綿を絡めてきましたね。で、これ松阪牛の証明書が入ってます。これ松阪牛っていうね、名前を使うのがね、今厳しくなって、本当に本当の松阪牛じゃないとこれ名乗れないっていうね。だから本当の牛ですよ、これ。本当の松阪牛ですよ。ということでね、これ加熱式なんで、今からね、紐引っ張って温めてみます。今ね、紐引っ張ってね、加熱し始めましたよ。どうなることか。はい、では開けてみます。じゃん。いやー、すごいね、思わず笑っちゃう。この松阪牛のこのぎっしり感。このタレをね、つけて食べるらしいんですけど。肉の香りがね、漂ってきますね。はい、ということで、食べてみたいと思います。